いたよ、ここの。投げる投げる。まだあるよ。マジめっちゃあるよ、ほら。疲れた。片付けんのままね。どれにしようかな。ね、全部に。緑。どれにする？どれにするの？どれがいいの？それ落ち葉だ。やっぱり魚じゃない。あ、ボールだって。ボールにするの？ボールにするの？